はいどうも皆さんこんにちは。 SJS のサクマスです。今日はですねブロスタがどんなゲームなのかを教えたいと思います。まずはジェネラルことからやります。まずはですねキャラクターがいっぱいあることなんですよ。はいまだ僕が長いことやってるけどまだゲットできてないスキンもいるんで、スキンつうかキャラクターなんですけど、まあね。でそしてクエストがあるんですよ。フォートナイトみたいな感じのクエストなんですよ。だからね意外と楽しいんですよね。でそしてねなんかブロールパスエクスキューティブとか書いたんだけどね、フォートナイトのバトルパスみたいな感じでそれを買わないとねクエストができない感じなんだよね。これはいですね、じゃあ今度はじゃあシェリーでいきましょう。シェリーはねスターターなんで一応ちょっとみんながどんななのかを分かりやすくするためにです。フォートナイトみたいにモードがあるんですよね。そしてね、この2つはですね上に週末しかできなくて下はねレベルが違うからさ、とりあえず試合やろう。はいです。この青いのありますじゃん、これで動くんですよ。そして赤いので打つ。はい基準。で今の赤い丸いものがあるのは敵です。でそしてなんかねゲーム内でねなんか回るとね仲間にしてもらえる感じがあるんですよ。でここにね何人いるかを分かるんですよ。はいでめっちゃパンチしてるちょっと待った、この箱あるじゃん。これって何だと思う？パワーストーンって不思議なもの。触ると強くなる。ほら上からこの後ねちょっと普通の試合になっちゃうからちょっと早送りするんですけどね。やべえ死んじゃったよ。死んでも3位だったからいいと思うんだよね。はいではもしよければチャンネル登録高評価お願いします。そしてブロスターでやってる人たちはコメントでお願いします。ではさようなら。